はい、おはようございます。トレードコーチの金子です。4月10日木曜日、日経平均先物動画解説いきたいと思います。この動画では私のサイト開設歴20年、YouTube 動画歴10年の経験を生かして毎日5分前後で日経平均先物に特化して分かりやすくテクニカルチャート解説をしていきます。ぜひチャンネル登録をしてください。また無料公式ブログ下記概要欄から遊びに来ていただければデートレのね、テクニックとかも動画解説してますのでね、チャンネル登録してください。はい、コツン当たりましたね。はい、あんまりね当たり外れっていうのは良くないんですけども、当たったものは当たりましたと言わせていただきます。はい、要するに底打ちの音がコツンとしたっていうここですよね。で今回はちょっと、前回も言ったんですけど、私、サイトを運営しててね、メンバーシップで有料でスクールをやってるんですけども、ちょっとその方と同じレベルのね、リアルタイムの配信をして、しまったので、今後はちょっとね、限定的になりますよって言ったんですけども、こちらの動画ですね。はい、こちらがですね、4月の7日、まさに暴落ですね。暴落した最安値をつけたときに、ズバリね、買いですよという動画を作りました。それは何でかっていうと、いろんな根拠があったんですよね。そういったことに関してもちょっとは触れていますので、まずこの YouTube 動画をご覧いただくということでいいんじゃないでしょうかね。はい。はい、あとはさらにですね、もう一歩2歩踏み込んだ情報はですね、こちらの初心者必見225先物トレードの教科書、540円でワンコインで販売しております。もしよかったらね、540円ね、インフレのこの今の時代、なぜか知らないですけど、8% の消費税の値段のまま載せちゃってますけどもね、これで儲けようとかなんとかっていうよりも、10円でも20円でもコンビニのビニール袋原理ですよね。ビニール袋いりません、いりますかって言ってね、いりませんって言いますよね。ただだからあれもらうんですね。いらない、有料だって言われた瞬間ね、溢れんばかり抱きかかえてでも持って帰りますよね。そういうことですよね。お金を払うと人って行動が変わるってことですね。ちょっとだけ真剣になってみませんか。はい。ですからこちら、下記概要欄からね、225先物トレードの教科書お買い上げいただくとですね、はい、こちらがですね、225先物教科書の冒頭トップページなんですけど、ここにですね、ありますね。底打ち記念スペシャル。ちょっと気が早いんですけどね。おそらく今回これ底打ちで間違いないと思います。はい、これだけ安値から上がればね。で、その理由は後でまた簡単にチャート見ながら解説しますけども、底打ちの可能性とその根拠、上田ショックとの違い、単純にここで買えばいい、絶対に押さえておきたい重要ポイント、こちら動画をクリックすると見れますからね。あとはですね、これだけじゃないんですよ。はい、ここにね、デイトレーニング for beginners というのがありますけど、これデイトレ初心者向けの講座をですね、始めました。ちょっとずつ作っていきます。今動画一つアップしてますけどね。で、デイトレなんか興味ないよっていう人でも、こちらね、スイングトレード、誰も教えてくれないスイングトレードの極意っていうね、まずここですよね。で、これクリックするとご覧になれますからね。この本が届くわけじゃないですからね。あとは、売りトレード超入門、超入門、売りに関する知識を持つことによって、買いがうまくなるっていう逆のその考え方もありますし、売りをそのままやってもいいですよね。はい、あとは5分で読めるトレードプラン構築方法。情報収集は皆さん私の何十倍もしてると思います。 YouTube を含めてね。ただ情報を集めてもそれを整理して行動ベースに結びつけないといけません。それの注意点などですね、その必要性を分かりやすく書いております。ここまででこれだけあってですね、これ本体の ebook っていうのも当サイトのスクールの生徒が使っている教材の一部を使ってますから、かなりクオリティ高いです。それがわずかね540円ですからね、あまり考えずにね、下記概要欄までその他もっと見るをクリックしてね、買ってみてください。はい。はい、ではですね、今日ね、メンバーの方に今朝言ったのは、これからが本番だって言いました。で、おそらくですけども、また外れたらごめんなさいということですが、今回のトランプ旋風っていうのは誰も予想ができなかったと思います。で、一般的には去年ね、ぐーっと遡って、この上田ショックですよね。こんな記録的な下落ですよね。これがわずか1年も経たないうちにもう一回来るなんてことは確率論的にはかなりレアですよね。天変地異だったら別ですけども、本当レアだと思います。私も正直びっくり仰天でした。でも終わってみれば、
トランプのディールだった、要するに取引の材料だった可能性はかなり出てきましたよね。で、今回も私が詳細解説するようなお話ではないですが、まずは世界中に関税をかけて、結局ターゲットだった中国がうまい具合に喧嘩に乗ってきて、で、俺の言うことを聞いた国は90日間見送ってますよと。まあ素晴らしいというかでもほどほどにしてほしいですけどね、それによる被害者なんていうのはね、たくさんいらっしゃるわけですから、もしこれが事前の予想通りですよ、相場の予想はおおむね当たってたんですよ。ただそれが本気でやるって言って発動させたわけですよね。これくらいまではどうせこのね戻りの3万8,000円ぐらいの時はどうせディールのネタだろうと思ってたのがマジかよって下げたんですね。でもこの戻りはやっぱりディールのネタだったんだなってことですよね。皆さんいろんなニュースご覧になってると思いますけど、これでブロック経済化ね、そして、不景気になるってもうあっちこっちで言われてます。まあ一般的に言えばそうですけど、それはあくまでも関税をしかも強引に推し進めた結果そうなるっていうことで、ここでトランプ氏が関税に関して緩やかにした、あるいは友好国に関しては撤廃、代わりにねいろんなものを買わされるんでしょうけどね、アメ車なんかいいじゃないですかね。もう関税ゼロで輸入すればいいんですよ。誰も買わねえってあんなでかい車ね。でそれそんなのはいいんですけども、そういうディールの材料だったってことが相場で判断されれば、それはリセッション入りの可能性はないってことでしょ。リセッション入りの可能性はあくまでもトランプの関税政策だったってことです。これがまたやるってことになれば別ですけども、市場の織り込み方としてはおそらく今後もブラフ戦略だとはったりだっていうことだろうってことになれば、押したら買いになるはずです。いいですね。はい。で今ねチャートの見え方はこれただ一つのパターンを上げただけでこうなるとは限りませんからね、あまり単純化しないようにしてください。今年の春まで私はチャートをこんな感じで見てたんですね。懐かしいですね。せいぜいこんな感じですよね。こういう感じですね。ちょっと下のをあえてなかったかのように切ってますよね。常に意識してるのはここだったんです。ここしか意識してない。ここをどう抜くかってことを意識してたんですね。で強ければこっちですよっていうことでね、42,500円のこっちの景色だったんですよね。はい。でこれがまた元いっていうことで復活してくるでしょうね、見方としては。はい。それは簡単な道のりではないと思いますけども、要するにこれはトランプ氏のトランプ劇場の一部だったっていう可能性は十分あります。だから政策で下げたものは政策で戻しますから、これはここからの売りっていうのは注意をした方がいいと思いますし、私買い玉この辺で買ってますけどもね。で上で買った玉に関してはもう徐々に手仕舞いをしていけばいいなとは思ってるんですけども、この辺ねで買ってますからね、こういうのはねオーバートークですからやめましょう。この辺です。はい。ね、でこれをどういうふうにしていくかっていうのもポイントではありますけども、はっきり言って4万円ね、年末に向けて4万円あるいは42,500円すらもありですよね。だって隣に答えあるじゃないですか。ほらここにね答えあるじゃないですか。で前回はここが本当私はね旅先でワンクリックだったのがこんな急に戻されても無理じゃないですか。でこれ会社員が出たから変えたんですけど、今回は相当丁寧にプライスアクションが出ました。要は買う側にしてみれば上田ショックの時はね勇気を持って買っちゃえばよかっただけだったんですけど、今回は勇気を持って買ったってなかなか持たせてもらえなかった。何日間相当やきもきしたと思います。ただそれはボラティリティが大きかっただけで、プライスアクションチャートの理屈から言えばちゃんと理屈通りだったんですよね。で下げ止まりの兆候も出てました。だから暴落の初日に多分そこになるでしょうから、私の友達に一般株なら買えばいいね、買えって言って LINE を送ったものをね YouTube の皆さんにも紹介して買い時ですよって言ったわけですよね。はい。でじゃあその後どうなったかっていうと、またこれからコロナショックの時と同じで2番底お化けが出てきます。2番底来るよ2番底来るよって。でもその2番底の定義って何なんですかってね、それをどういうふうにアプローチするんですか。2番底来るんだったら来るまでこれ売るんですか、それとも2番底を確認してここ買うんですか。この議論は一切ありませんからね。ですからそこを注意してください。いいですね。私ははっきり言いますけども、ここから高いところは売りますよ。はい。ただそれも無理はしないっていうことですね。あくまでも下の買い玉に対するつなぎ。その私がどうこうするっていうことなんかはいいんですけども、要するにここで買えた方は上田ショックの時よりはかなり多いと思いますよ。だって
かなり、ジグザグやってくれましたから。でもジグザグやってる時って買った後に上がるまでの時間がかかるし、1回目フェイクがありましたよね。ああと思って、そうすると今度慎重になるからこっち乗れなかったりするんですよね。だから手ぶらの人これからは、春戻りって言っておきましょう。またね、春高って言って下振りして外しましたから、私もね。春戻りに備えてしっかりと取れます。で、その春戻りに至るまでのスペースですね。ニック期トランプになるのか、ありがとうトランプになるのか。どちらかというとまだ私はニック期トランプですけどね。生徒の皆さんはじめ私をやきもきさせやがってっていうことでね、ニック期トランプですが、ありがとうトランプに変わるには、これから売りでも買いでもボラティリティはめちゃくちゃ増大してますから、昨日も日中だけでどれだけデイトレチャンスがあったのか、あるいは、ここを頑張って買っとけば材料が出たら伸びますよって言ってましたけど、その通りになりましたよね。ですからこれから先本当のチャンスだと思います。悪抜けしたと思いますよ。これが本当に要するに、散々今まではS&P も高値圏だとかバブルの危険だとかいろいろ言われてたわけですよ。でその疑心暗鬼の中でトレードをしてもっと上に行くのか買わなきゃいけない。でもトランプ氏によって結果悪抜けですよね。しこり力は全部なくなったと思いますから、ここから先の上値は軽いと思います。ただ上下が軽いんで非常にこのジグザグっていうね、この度合いがバンバカいくと思います。どういくか分かりませんけどね。でそのあたりを、これからね、225先物の教科書を中心に、お話をしていきたいと思いますので、まずはね、入場チケット代だとしてね、買ってみてください。YouTube の方でもちょっとずつは紹介しますけどね。はい。じゃあちょっとその一部だけチラ見して終わりますね。はい。これが S&P の月足チャートでございます。はい。月足ですから、今月が終わってみないと分かりませんが、今月あとね、20日間ぐらいありますが、今月終わった時点でこの月足チャートを見て、これはどういうチャートに見えますか？下落トレンドですか？上昇トレンドですか？月足では上昇トレンドですよね。はい。そういう見方をしていっていいんじゃないかなと思います。で、メールマガジンの方に登録していただければ、下記概要欄その他もっと見るから登録していただければ、こういった俯瞰的なものですね。あとは統計ですね。いろんなレポートが出てきます。だからここからのポイントは本当に、ですね、トランプ氏のこの奇策がチャートのノイズとは言えるほどではなかったんですけども、だったのか。もしそうだったら4月のね四半期までのデータとしては非常に弱いんで、今年1年間いまいちってことなんで、それがノイズだったら統計通り高値更新になります。 S&P もすごい強いんですよ。 S&P は過去の統計から。そっちになったらね、またリセッションお化けは出なかったっていうことになりますから、注意していきましょう。もちろん相手がトランプですから一筋縄ではいきません。今回は引き締めていきますよ。上田ショックの時の方に優しくないと思います。気を引き締めて、コンパクトにね、私は回転を利かして売り買いしていこうかと思ってますのでね、ぜひここからようやく春が来たかなっていう感じはしますよね。ですから長いね、冬相場は年明けから冬が続いてたと思います。でコートを着てね、こたつの中にくるまってた方も多いと思いますけど、ここからですよ。しっかりとね儲けていきましょう。はい、この後無料公式ブログの方で、またね何かトレードのに役立つアイデアヒントをお話しできていけたらいいかなと思います。ネタをちょっとねこの後考えてみます。では今日も一日頑張りましょう。